ハイプレボルドマイ球人です。阪神タイガース大砲ビッグ3回避でドラフト1位は即戦力投手へ。はい、今シーズンですね、優勝を決めた阪神、まあ当然ね、注目は CS、 その次の日本シリーズっていうところではあるんですが、まあただ残りね1ヶ月ほどに迫ったドラフトっていうのも非常に注目されるところでございます。まあ阪神はここ数年のドラフトの結果が優勝に結びついたと言っても過言ではありませんので、やはりね今年もいい選手を取りたいっていうところではあるんですけど、まあただですね、どうやら高校生の大砲ビッグ3と呼ばれる佐々木真鍋、そして桜、この3人をですね回避してドラフト1は即戦力投手で行くんじゃないかというね記事が出ておりました。まあまだね確定っていうわけではないんでしょうが、その可能性っていうのはぐっとね上がってきてはいるのかなというふうに思います。で今回具体的に名前が挙がった5投手っていうところもおりますので、まあその辺も見ていきたいと思いますが、まずは記事の方からチェックしていきましょう。はい、阪神大砲ビッグ3回避でドラ1は即戦力投手へ。阪神が10月26日に行われるドラフト会議で夏の甲子園を盛り上げた花巻東の佐々木麟太郎、広陵の真鍋啓太、九州国際大付属の佐倉京志郎の大砲ビッグ3の指名を回避する方向であることが19日明らかになった。大型スラッガーとしてプロ注目の3人はいずれも右投げ左打ちの一塁手、大山を 4、5年先に追い抜くポスト大山の準備は必要だが、今週のドラフトでは1位指名は野手はなく投手を指名する方針を固めた。18年ぶりの優勝を果たし、阪神が水面下で来季以降を見据えたドラフト戦略を固め始めた。岡田監督は打線の固定に成功、1番近本、3番森下、4番の大山、5番の佐藤のクリーンナップはいずれもドラフト1位、2番の長野は6位だが恐怖の8番として活躍した木浪は3位、坂本は2位と上位指名してきたドラフト戦略が実を結んだ。しかも全員が大卒。近本、中野、木浪は大学から社会人を経ているが即戦力として計算して獲得した選手が活躍した。岡田監督は固定したメンバーを野球の理解度が高いと評価している。これも野球 IQ や取り組む姿勢までを綿密に調査してリストアップしたスカウト陣の推感だろう。来季も指揮を取る岡田監督の本音は若い選手が多くて成長過程にあるチーム、阪神を上昇軍団にするための土台を作って次へバトンを渡したいというもの。そのためにも今週のドラフト戦略が重要となる。将来性を含めて投手野手のドラフト候補を格付けしていく作業の中で、佐々木真鍋、桜の大砲ビッグ3の1指名を回避することが濃厚になった。佐々木はまだ進路を明らかにしておらず、大学進学の可能性が高いとされているが、真鍋、桜はプロ志望届を提出している。3人は右投げ左打ちの魅力的な大型スラッガーだが、いずれもファーストしか守れないというのがセリーグではネック。4番打者として優勝を牽引した大山は今年12月に29歳、ここから数年で絶頂期を迎える。でそこから少し飛んで、ただ 4,5 年先を見据えてポスト大山を育成しておかなければならず、将来性のある高校生の野手は喉から手が出るほど欲しいのだが、1年生の頃から評判となっていた佐々木真鍋については成長が頭打ちになっていることもマイナスポイントになった。高校生レベルのストレートを打ち返す力とバッティングのタイミングの取り方に間があるかどうか、つまりセンスが見極めのポイントとなるが、彼ら3人にはその重要な条件が現時点ではまだ備わっていないと判断された模様。今回の甲子園組の中で阪神が目をつけたスラッガーは智弁学園の松本外野手。3試合に出場して打率が3割8分5厘、出塁率が5割2分9厘の数字を残した。1m81cm、 90kg の体格で高校通算32発のパンチ力があり、2回戦の徳島商戦ではドラフト候補として注目されていた。1、森のストレートを捉えバックスクリーンに特大の一発を放り込んだ。ボールを柔らかく誘い込むようなタイミングの取り方ができて、バットコントロール、コンタクト能力が高い。遠投 100m、 50m6 秒2の強肩、俊足で守備能力も高い。だが松本は進学を希望しており、現段階ではプロ志望届は出していない。大砲ビッグ3の指名回避が濃厚となった阪神が1位で狙うのは投手となる。今回のドラフトでは19日に志望届を提出した東洋大の158キロ左腕細野晴希、青学大155キロ右腕の常廣隼人、中央大の同じく155キロ右腕の西舘雄飛、大正大の右腕上田大河、東院横浜大の左腕古謝辰樹らの逸材が揃っており、即戦力の投手にターゲットを絞る方向だということでございます。はい、まあ割とね後半新関連は当てになるというロンスポから出ていたので、まあそういうことなのかな。で以前ねデイリーもピッチャーのドラフトで行くんじゃないかみたいなことを書いておりましたので、まあ結構ね後半新のお膝元のところが、まあ投手ドラフトっていう風に言っているので割と可能性は高くなってくるのかなっていう風に思います。まあやっぱね佐々木選手ももしかしたらアメリカの大学にみたいな話も出てきたので、まあそうなるとやっぱね余計に即戦力ピッチャーになってくるんじゃないかなっていう風に思いますが、で今回ね名前の出た5選手っていうところ、まあどういう成績もね今季残しているかっていうところも含めてチェックしていきましょう。はい、ではまず1人目は常廣隼人選手、青山学院大、大学ナンバーワン右腕、
出身地は大分県、2001年9月18日まで22歳、180センチ73キロ、ポジションがピッチャーで右投げ右打ちの選手です。マックスが155キロ、球種がスライダー、カーブ、チェンジアップ、スプリットなどを投げます。大分舞鶴高校では1年秋の大会からエースの座をつかむと、その後も成長を続け、3年春には県大会ベスト4にも大きく貢献。卒業後は現在の青山学院大に進学し、2年生春にリーグ戦デビュー。リリーフを中心に登板を重ねると、3年秋のリーグ戦では防御率 0.30 と好成績を記録。そして今年の4年春は先発に完全転向し、好投を続けていたが、中盤に体調不良でやや失速。それでもリーグ優勝に貢献すると、大学選手権では圧巻の投球でチームを全国制覇に導き、日米野球では先発抑えで活躍を見せていたということでございます。はい、この常廣選手ね。まあまあやはりかなり注目されているピッチャーかなというふうに思います。大学選手権では明治大学を完封で抑えて優勝。日米野球でも活躍しておりましたので、4年生の春にぐっと知名度が上がってきたのかなっていうところでございます。で、成績見ていくと、今年の春のリーグは6試合で3勝0敗、 31.1イニング、防御率 1.44、 奪三振率 7.76、 四死球率が 3.73 という成績でございます。で、そして今年の秋のリーグではですね、4試合で1勝2敗、 12.2イニング、13奪三振、防御率が 4.26、 ウィップが 1.18、 奪三振率が 9.24、 四死球率が 4.97 ということになっております。はい、この秋はね、めちゃくちゃいいっていうわけではないですね。防御率も4点台、四死球率も4点台。ただまあ三振は取れているよというところで。まあこうピッチャーとしてね、下村選手もいるっていうところなので、まあどっちかというと今年はね、後ろに回っていく感じなのかなっていうところでございます。まあそんな中で、たくさんね、投げているっていうところではあるんですけど、で、そんな常廣選手、先日は阪神ですね、2人体制で視察に来ていたという情報も入ってきておりますので、まあまあやはりね、こう注目はしてるんじゃないかなっていうふうに思います。まあやっぱね、こうドラフト1、最初の入札で言っても、不思議ではない選手の一人かなっていうふうには思いますね。では続いていきましょう。はい、続いて2人目は細野晴希選手、東洋大学。アマ球界最速左腕。出身地は東京都、2002年2月26日まで21歳。180センチ87キロ、ポジションはピッチャーで、左投げ左打ちのサウスポーです。マックス球速が158キロ、球種がスライダー、カット、カーブ、チェンジアップ、ツーシーム、スプリットなどを投げます。東亜学園高校では2年生からエースとして活躍するも、3年間で甲子園出場はなく、卒業後は現在の東洋大学に進学します。1年生からベンチ入りすると、2年生春には主に先発として8勝利をマークするも、その年にチームは2部降格すると、そこからはなかなか昇格できない状態になります。それでも細野自身は先発を柱として年々成長を見せると、今年の4年春に好成績を記録し、チームを一部昇格に導くと、代表に選出された日米野球でも5戦目の先発に抜擢されると、それに応える好投を披露し、優勝にも大きく貢献を果たしていたというところでございます。はい、この細野選手ね、もう本当球が速いよというところでございまして、まあ最速はマックス158キロ、まあアンダー18との走行試合で記録いたしました。で、成績見ていくとですね、今年の春は7試合で5勝0敗、 44.0イニング、防御率が 0.82、奪三振率が 11.86、四死球率が 5.32 ということで、今年の春はね、とうとう2部リーグでの成績でございました。まあ、しっかりとね、成績残して、1部昇格、1部に上がって、ここまで1試合で0勝1敗、4.0イニング、防御率が 4.50、奪三振率が 9.00、四死球率が 6.75 ということで、はい、まだね、細野選手、1試合しか投げておりません。というのも、ちょっとね、インフルエンザにかかってしまって、登板回避っていうのがありました。で、まあ、このね、投げた試合も、病み上がりっていうところもありましたので、本調子ではなかったのかなというところでございます。まあまあなんでね、こっからとうとう一部でどういうピッチングするかっていうところ、楽しみだよねっていうところではあるんですが。で、やっぱね、彼の場合はサウスポーっていうところもありますし、阪神もね、結構まあ狙ってる選手かなっていうふうに思いますが、まあ行くなら当然競合は覚悟になってくるのかなというか、まあやっぱ他球団でも荒削りではあるんですけど、彼のポテンシャルに魅力を感じてる球団はあるかなっていうふうには思いますので、まあ特攻するなら競合だよねというところでございますが。では続いていきましょう。はい、続いて3人目は西舘雄飛選手、中央大学、東都の超速1。出身地は岩手県で、2002年3月11日生まれ21歳。183センチ79キロ、ポジションはピッチャーで、右投げ右打ちの選手です。マックスが155キロ、球種がスライダー、カット、カーブ、チェンジアップ、スプリットなどを投げます。花巻東高校では1年生夏からベンチ入り、2年時には春夏と甲子園でも登板、2年生からエースを任されると、3年夏の県大会では決勝戦で佐々木朗希を温存した大船渡高校を制し、3度目の甲子園出場。卒業後は中央大学に進学し、1年生からベンチ入り、
リリーフとして早くから活躍すると、3年秋からは先発に完全転向してエースとして5勝を挙げ、最多勝ベストナインを受賞し、12月には日本代表候補合宿にも選出。しかし今年の4年春には好不調が激しく2勝にとどまり、日本代表からも落選ということになりました。はい、この西舘選手ですね、もう早い段階から評価が高かった先発ピッチャーでございますが、ちょっとね、春状態を落として日本代表からも漏れてしまったっていうところで、どういう評価になってくるのかなっていうところでございました。で、その春の成績が9試合で2勝4敗、57.2 イニング、防御率が 3.49、ウィップが 1.25、奪三振率が 9.21、四死球率が 2.97 ということでございます。はい。まぁ、ちょっとね、防御率っていうところが3点台半ばになってしまっていたというところでございました。ただ、スタッツを見ると、奪三振率、四死球率ともに優秀です。まぁ、特に四死球率に関しては、結構ね、良くない数字っていうのが出ておりまして、課題ではあったんですけど、今年の春に関してはね、2点台に収めてきたというところでございました。で、そんな中迎えた今年の秋は3試合で1勝1敗、15.0 イニング、19奪三振、四死球が1、被安打8、防御率が 2.40、ウィップ 0.60、奪三振率 11.40、四死球率 0.60 ということになっております。はい、ここまでしっかりと成績残しているんではないでしょうか。まあ、防御率は2点台っていうところではあるんですけど、抜群の奪三振率。まあ、さらに課題であった四死球っていうところが、今年はね、15イニングでまだ1つだけ、四死球率も0点台ということになっておりまして、さすがのピッチングかなっていうふうに思います。まあ、しっかりと評価を上げてきて、まあ、競合評価に返り咲いてくるんじゃないかなっていうふうには思いますね、このままであれば。まあ、やっぱこう、細野がインフルで出遅れて、まあ、まだね、常広がそこまでアピールできていないっていう中で、後藤の一部ではね、一番目立っているのは、この西舘かなっていうふうには思いますが。では、続いていきましょう。はい、続いては古謝辰己投手、桐蔭横浜大、浜の速球派左腕、出身地は神奈川県、2001年8月18日まで22歳、181センチ76キロ、ポジションはピッチャーで左投げ左打ちをサウスポーです。マックスが153キロ、球種がスライダー、カット、カーブ、チェンジアップ、ツーシームなどを投げます。湘南学院高校ではエースを任されるも、腰の怪我の影響で思ったように投げられず、3年間で甲子園出場はならず、それでも現在の桐蔭横浜大学に進学は2年生春からベンチ入りし、選抜として4勝を挙げると新人賞も受賞。その後再び怪我で調子を落とすも、3年秋には5勝をマークし、最優秀投手も受賞。今年の春のリーグ MVP に選出される活躍を見せ、チームを優勝に導くと、大学選手権では初戦の仙台大学戦で敗戦したものの好投を披露し、大学日本代表にも選出され、日米野球にも登板を果たしていたというところでございます。はい、この古謝選手、高校時代はね、なかなかこう怪我がちっていうところもあって活躍できなかったんですけど、大学ではその才能が開花して、まあ特に去年の3年秋、今年の4年春っていうところ、しっかり活躍を見せて、大学選手権のね、投球っていうところが非常にこう評価されていた印象でございますが、で、成績も見ていきましょう。今年の春のリーグ戦では6試合で5勝0敗、37.0 イニング、防御率が 1.59、奪三振率が 8.85、四死球率が 4.54 という成績になっております。で、今年の秋のリーグ戦はまだね、1試合しか投げておりません。6イニングで防御率が 3.00、奪三振率が 3.00、四死球率が 7.50 ということで、まあ、ちょっとね、フォアボールを下してしまった試合ではあったんですが、まあ、ただね、まだ1試合だけなんで、何とも言えないかなっていうところでございますし、ここからね、また状態上げてくるんじゃないかなっていうふうには思いますので、そこまで心配はしておりませんが、で、この古謝選手に関してはね、やはりこう、阪神の外れ1位の1番手に、来る選手じゃないかっていうところは言われております。結構ね、阪神評価しているみたいなので、まあ外れとか外れ外れとかで全然可能性はあるんじゃないかなっていうふうに思いますし、仮に2位に残っていたりすればですね、大学生投手2人一気に獲得っていうところも、まあゼロではないのかなっていう感じはしますよね。で、次が最後ですね、見ていきましょう。はい、では最後5人目は上田大河選手、大阪商業高校、関西ナンバーワン右腕、出身地は大阪、2001年11月15日まで21歳、182センチ86キロ、ポジションはピッチャーで右投げ右打ちの選手です。マックスが154キロ、球種がスライダー、カット、カーブ、フォーク、チェンジアップなどを投げます。大阪商業大学高校ではプロからも注目される存在でありましたが、3年間で甲子園出場はなく、卒業後は大阪商業大に進学、1年明けからベンチ入りすると、続く2年春から早くも先発として4勝を挙げ、リーグ2位の防御率 0.34 の成績を残しブレイク。その後もリーグ戦や全国大会、国際大会でも活躍を見せ、ドラフト上位候補と呼ばれるまで成長を果たすと、4年春のリーグ戦では5勝、リーグ1位の防御率 1.33 を記録し、大学選手権でも好投を見せ、大学日本代表にも選出、日米野球でも登板を果たしていたというところでございます。はい、この上田選手ね、まあ、関西ナンバーワン右腕というふうにも言われております。まあ地元大阪っていうところもあるので、まあ、やはりね、こう兼ねてから注目していた選手かなっていうふうに思いますし、1位候補とまでは言っていなかったんですけど、リストアップしているっていう記事が出ておりました。で、成績見ていくと、
春のリーグ戦は8試合で5勝0敗 40.2 イニング、防御率が 1.33、奪三振率が 5.98、四死球率 2.66 という成績でございます。で、今年の秋のリーグはここまで2試合投げて2勝0敗、15.0 イニング、防御率が 0.00、奪三振率が 6.00、四死球率が 1.80 ということで。まあ、ここまでね、2試合は安定したピッチングがついております。まあ、さらにですね、ノーヒットノーランを達成したっていうところでも話題となっておりました。まあ、地方リーグっていうところではあるんですけど、まあ、しっかりとね、記録を達成できたっていうのは大きいですし、ドラフトに向けてアピールになってくるのかなと。まあ、ただ現状ね、ドラフト1位かと言われるとそういうところでもないのかなっていうふうには思いますので、まあ、2位とかでしっかりと取りたい選手なのかなっていうふうには思いますが、はい、というわけで以上5選手でございました。最後ね、まとめて終わりましょう。はい、ということで阪神のドラフト候補っていうところ、今日見ていったのは常廣隼人投手、細野晴希投手、西舘雄飛投手、小蛇辰樹投手、上田大河投手ということで、大学生ピッチャー5選手がね、名前が出てきていたかなっていうふうに思います。まあ、当然まだまだ1位候補っていうのはおります。まあ、やっぱ国学院大の竹内とかもですね、非常に能力高いですし、まあ、先日阪神のスカウトが2人体制で常廣を見ていたっていうところもあるんですけど、まあ、その日はこの竹内も投げておりましたので、まあ、やっぱ注目度は高いのかなっていうふうに思います。まあ、あとはね、名城大の岩井であったり、青学大の下村、アジア大の草加であったり、で、専修大の西舘もですね、2部ではあるんですけど、めちゃくちゃ状態いいんですよね。まあ、彼もタッパでかいんで、まあ、蓋を開けてみれば競合もあっても全然不思議ではないかなっていうぐらいの逸材でございます。まあ、まさにね、本当大学生ピッチャーは豊作年かなっていうふうに思います。まあ、大砲から切り替えていくのもね、今年だと正直全然あれじゃないかなっていうふうには思いますので、まあまあその辺含めて皆さんね、気になる選手がいればコメント等いただければ嬉しいです。では今日は以上です。野球人でございました。せーのゲーム、瀬戸ありがとうございました。